問い6のようにですね、無線従事者はその業務に従事しているときは免許証をどのようにしていなければならないかということですね。これは業務に従事しているときはですね、これ免許証ですね、は必ず携帯せないかんということになっておりまして、保管するとかで、通信室に保管するとかですね、見やすい箇所に掲げるとか、これはちょっと具合悪いですね、必ず持っておかなければならない、1番が該当。